Feel the Water Fall。 少しでもたくさんの皆さんに滝の魅力や素晴らしさをお伝えしたい、それが滝チューブのテーマです。僕はナビゲーターの滝チューバー K です。ぜひぜひ最後までご覧になって滝を身近に感じてくださいね。それでは早速参りましょう。本日ご紹介する滝ははい、滝チューバー K です。本日はぼっち車中泊日本滝百選滝巡り弾丸ツアー、埼玉、山梨、滋賀、編ということで、第4本目の滝になります。山梨県北杜市むかわ町にあります、障子ヶ滝をご紹介したいと思います。それでは早速行ってみたいと思います。
庄司ヶ滝展望所到着いたしました。
日ご紹介した滝はいかがでしたでしょうか。よろしければ動画へのいいね、コメント、滝チューブへのチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それではまた次回ご紹介する滝にご期待ください。ご視聴ありがとうございました。